津軽海峡冬景色パンパンパパンパンダ。上野発の夜行列車降りた時から青森駅は雪の中、北へ帰る人の群れは誰も無口でパンダ。海鳴りだけを聞いている私も一人連絡船に乗り凍えそうなカモメ見つめ泣いていました。ああ津軽海峡冬景色パパンパパンパパンパンダ。ほらあれがたっぴり先北の外れと見知らぬ人が指をさす息で曇る窓のガラス。吹いてみたけど遥かに霞見えるだけ。さよならあなた、私は帰ります。風の音が胸をやさらパパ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 パだけとばかりに、ああ津軽海峡冬景色。ああさよならあなた、私は帰ります。風の音が胸をやさる。泣いて胸だけとばかりにパパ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 。ああ津軽海峡冬景色ありがとうございました。